あの装置は。浮遊石の台みたいなものだ。貴様の浮遊石を見せろ。どうして？本当に集めているものに渡したいからだ。見せないならこの話はなしだ。これでいい。十分だ。で、どうやったらいただけるの？お代は貴様の命だ。おい、危ないじゃないか。浮遊石が。申し訳ありません、グラビッティ様。あなたが。ここで消えてもらうよ。極猫最強のキャスリー。裏切るのね。そうだね。あなたを信じてよかったわ。ダルターニャ。演技成功だ。おかげで忍び込めましたね。気づいて。合図だ。